こちらムーンというゲームなんですが、はい、そのゲームのやっていた少年がそのゲームの画面の中に入ってしまう、ゲームの世界をこう少年が探検していくような物語なんですけど、特徴としてゲームの中の音楽を自分でこうディスクを買って自分で決めることができます。はあ、何種類かこう、はい、音楽が用意されて、用意されていてそれを選ぶと、はい、なのでゲーム中に音楽ってものがこう自分でこう設定しないと、はい、あ、はい、じゃあ設定をしなくてもいいってことですね。そう、このゲームに三宅さんがこう感じるものをこう曲をつけていただきたいなと。あ、ここのシーン、このトロピカルフィールドという場所がありまして、はい、ここはですねこう、今ちょっと暗いんで夜なんであれなんですけど、はい、あ、夜ですね、はい、だ 夜, の夜のこう南国ですね。あ、南国、はい、こう木々が生い茂っていて、あ、はいはいはい、あ、こういうヤシの木のようなものもあって、あ、でここにこう、はい、なんかこう明るいというか、ま、ああ明るい感じですか、はい、こう なんかトロピカルな感じをつけていただきたい。あ、晴れるんで今から、はい、じゃあじゃあよろしいでしょうか。はい、お願いします、うん、あ、ごめんなさい。もう南国の、はい、音楽。すごい、うん、気持ちいい。いいですよね。いいですね、なんか、美味しい朝ごはんでできそう、うん、もうね、もうちょっとゆったりとか、うん、ちょっと気だるい感じのですね、はい、トロピカルな、トロピカルでした、はいはい、音楽です。はい、これは夜もやってみる。夜だとちょっと暗い感じですかね。そうですね、夜時間飛ばせるの？飛ばせないです。あ、飛ばせないの？ここにただゆったり流れていくのを待つゲームなんで、これ。あ、そうなんだ。じゃあ、はい、夜になりました。いいですか。歩いてるだけで、ね、歩いてるだけです、はい、今、まあ、そういうゲームなんでね、これ、はい。CD 買うわ。いや、少しその音の質感を夜は少し重くしました。はい、実あのこのピアノで言えばさっきはこうこら辺でと弾いたのをですね、少しこっち側に移してと少し通信と低音に移しました、ね、でテンポ自体も若干あの落としました。はい。というところで、まあ、あの基本的にはこう南国の、気だるさを出すというあの共通点がある中で、そういうところで、ちょっとこう違いを出しております、はい、なるほど。朝から夕方になって夜に次第になっていくみたいなバージョンもあったりするんですか。もうシームレスにですね。シームレス。
そんなのできる。あ、もう多分今ちょうどですね。あ、もう夜から朝に。夜から朝に。ああ、そっか。じゃあその夜からじゃあ今。今引き夜じゃあ。今夜ですね。もうすぐ朝です。すごい、ありがとうございます。すごい、これめちゃくちゃ需要あると思うよ。だからゲーム画面に新垣さんに曲をつけてもらった動画を300本出したらいろんなバリエーションで、まあ、いつでも、まあ、一緒にやりますよ。いつでも呼んでいただければ、まあ、自分はこんな得意なので、はい、いや、すごい、はい。